庄司智春の YouTube。 どうもー、庄司でーす。今日はですね、見てください、このお菓子たちを。さあ、僕はですね、お菓子が大好きなんです。もうあればあるほど食べてしまうお菓子が大好き。でもですね、ここもう何ヶ月ずーっとお菓子を我慢してるんです。で、今回はこのお菓子たちを食べるというわけではございません。こんなにもう大好きなお菓子を目の前にして我慢します。ただこう置いてあるのを我慢するわけではなくてですね、まあ大好きなのでお菓子たちとの思い出をお菓子たちとですね話せていけたらなと思います。いやー、もう食べてあげたい、食べてあげたいんだよ俺は。お前たちを、お前たちを本当に大好きだから。もう何年の付き合いだ、あ、俺はお前たちが大好きだよ。でも決めたんだよ、今体を作っているから。悪いな、お前たちを悪者にしたくないんだ俺は。だから食べたくない、食べないとは言いたくないんだ。今は我慢の時期なんだよ、分かってくれよ。お前たち一つ一つは大好きなんだよ。でも分かってくれよ、俺には俺の人生があるし、俺には作らなきゃいけない筋肉があるんだよ。それを分かってくれよな。一時期の我慢だからな。また体が仕上がって食べれる時期が来ると思うから、その時は俺たちどうか愛し合って行こうな。いやー寂しい、こんなに近くにいるのに、こんなに近くにいるのに、こんなに会えてるのに、俺たち愛し合えないなんて。というわけでちょっとね、本当は食べてね美味しいとか言いたいんですけど、今回はそういうわけにもいかないので、食べるわけにはいかない。これはね、お菓子たちも分かってくれます。庄司は意志が強いとね、分かってくれます。というわけで、まあね、ちょっとねスーパーに行って、陳列棚を見てですね、あ、これ好きだったな、これ美味しいんだよなっていうお菓子をですね、買ってきました。寂しいな。どんどん紹介しましょうか。別にな、お前ら聞いてくれよ、一番最初に紹介したからって一番好きってわけじゃないぞ。一番とかないからな、分かったな。な、いや俺はあいつより先に紹介されてないとか、そういうのはなしでいこうな。全員好きだから俺は。それは分かってくれてるよな。うん、まあ、たまたま手に取ったのがこちら。美味しいよね、ココナッツサブレ、うまいよね。これまあコンビニではあんまり見かけなくない？スーパーとかドラッグストアとかで置いてて、最近ねまたね、ちょっとね、中がパッケージ、こう、
つ一つになってたりとか、こう何枚セットかになってるのかな。でもさ、昔はさ、あのプラスチックのさ、あのもうなんていうの、そんなに硬くない、柔らかい薄いプラスチックの中に入っててさ、こうバーって入ってて、これね、これも意外とやめられない、止まらないなんですよ。だいたいこう何枚ぐらい入ってるのかな、これ何枚入り、5枚で143カロリーだよ。すごいね、すごいパンチ力だね。5枚なんてサクッといっちゃうもんね。これね、本当に何枚かこう入ってるんだけど、なんかワン、なんか3ブロックかなんかに分かれてなかった？ 1 個だったかな。まあでも、まあ今日は3枚ぐらいにしとこう、みたいな感じで食べ始めるの。もうあっという間に、これ20枚だ。20枚いっちゃうんだよね。これね、本当に、寄せばいいのに、20枚いっちゃうの、一気に。それぐらい引っ張られるよ、ココナッツサブレ。最高よ。これ今だから食べやすくなってるね。5枚4袋になってる。で、その1袋のカロリーが143だ。いや、めっちゃうまいよね、ココナッツサブレ。絶対食べるからな。またいつか絶対食べるからな。な。その時まで待っててな。多分、子供たちが食べると思う。あ、会えたのか。さあ、続いて、